ショートコント新手の孫悟空。あ、行きそう。行く行く。行きそう。はーめーはーめーはー。どうも、ローハでございます。はい、なんと言えばいいでしょう、ご無沙汰しております。はい、初めましての方は初めまして、久々に対面される方は、まあ、画面越しで対面される方は、ご無沙汰しております。はい、今回はですね、まあ、私ね、まあ、パチンコ始めてからね3ヶ月経過するんですけど、まあ、ギャンブル生活を送ってからどのような変化があったのか、まあ、パチンコ始めてから、まあ、前と比べてどんな風になってるのか、ちょっと詳しくね、説明したいと思います。この動画はそうですね、ギャンブル依存症の方にね携わる動画で、まあ、別になんかパチンコやめたいとか、パチンコずっと続けたいとか、まあ、競馬続けたいとか、まあ、そういうのは別にどっちでもいいんですけど、まあ、ただ単に私がね、そのパチンコ始めてからどういう風になったのか。そうですね、まずね一つ、結構ね、かなりね変わったところがあります。その思考が、金銭感覚がすごい狂うようになりました。はい、例えばなんですけど、まあ初めてね美容室に行った時、カットだけでだいたい5,000〜6,000円ぐらいするじゃないですか。でその時はすごいね高く感じるんですけど、なんかパチンコ始めてから、その美容室も、美容室のそのなんだ料金とか全然痛くも痒くもないっていう状態で、もう たかが5,000〜6,000円それぐらい、お安い御用ですみたいな感覚になっちゃうんですよ。でパチンコの恐ろしさっていうのはね、まあ、レート決めれるんですよね。1円パチンコ、4円パチンコ、1円パチンコの場合は、1玉1円で借りれます。なんでね1000円につき1000玉、まあ、等価点と非等価点で異なるんですけど、基本的には1000円あたり1000玉で、4円パチンコの場合だと1玉4円で1000円あたりだいたい250玉になります。まだこれも等価点非等価点とか、そういうね玉の数値は異なります。はい、でパチンコね勝つとき負けるときねあります。まあ、基本的に負けることが多いです。まあ、9割方負けることが多いと捉えてください。はい、でちゃんとねあのホール選びとか、その釘の調整とか、あと台のスペック、これを全てね加味してね、立ち回っていくとね、比較的勝率が上がりやすい傾向となります。はい、で今のところはですね、私先々月と先月の収支は一応プラス収支になってます。で今月はねボロ負けです。はい、どれぐらい負けてるかと申しますとね、そうですね、 iPhone1 台分買えるぐらい負けてます。あ、正月に入ってからね。はい、それぐらい負けてるんですよ。恐ろしいですよね。 iPhone 買える額ぐらい負けてるというね、本当に結構金銭感覚が狂うようになります。でだいたい1日で最大5万負け、5万4000円負けですね。それが最大で、本当にその時はねもう魂が抜けてるような状態と、その怒りとかなかなか抑制できなくて、かなりイライラしてしまうってこともねありました。で最近はもう負けても、まあ、次につなげばいいなって思ってるんですけど、基本的にパチンコはねそのまくることはねできないです。はい、なんでね毎日のようにね、俺みたいに毎日のように打ってたらね、あの右肩下がりのね傾向が結構強いです。はい、でボーダー理論っていうものがあるんですけど、それをね長期間行うと、まあ、ボーダー理論というのは、ボーダーラインよりプラス調整になってる台を長時間打つと、期待値収支がねそれなりに
稼げるというものなんですけど、これってね、人によってはね、あんまり関係ないとかね、当てにならないとか、そう捉える方もいるんですけど、ボーダー理論で立ち回るってのはね、いいと思います。できるだけ釘調整のいい台で、まあ、ボーダーよりプラス 2,3 以上回れば投資金額とか膨れることもね、そんなにないので、はい、ただ単にね、ハマればハマるほど投資金額膨れる、これはね、致し方ないと思う。まあ、確かにボーダーよりも引きの強さが一番肝心だと捉えてます、個人的には。まあ、ただね、ボーダーで立ち回るのもね、もうパチンコで、まあパチンコ界隈ではね、かなりね、肝心な鍵となっております。はい。で、金銭感覚が狂うのが、第一のポイントで、2つ目、そうですね、2つ目はね、やっぱりまあテレビ番組とか放送されてる時にさ、テロップあるじゃないですか。あれがね、赤になったらね、すごいテンション上がるんですよ。あ、基本的に僕テレビ番組は見ないんでね、 YouTube、 基本的に YouTube 見てるんですけど、時々テロップが赤色になることあるじゃないですか。結構日常茶飯事かもしれませんけど、それを見るとね、なんか脳汁で出ちゃうんですよね。なんか激アツ演出だから大当たりの子みたいな、なんかそういう風に、なんかそっちの方向に連想してしまってなんかテンション上がりますよね。はい。で、それともう一つね、キュイン音、キュインキュインキュインって、そういう効果音ありますじゃん。まあ、YouTube でもね、そういう効果音を使われてる方もね、いると思うんですけど、この音を聞くとね、パチンコの大当たりのね、音と結構連想しがちなんですよ。はい。まあそこはどうでもいいか。はい。そうですね。あとは、やっぱり、パチンコで連チャンした時の優越感。まあ挙げるとしたら、社交性のあるね、パチンコ台って言ったら、まあ大工の源さんとか、ガンダムユニコーン。今になると、エヴァとか、リゼロ。あとはガロ月光の旅人とかね。その継続率がだいたい 80% で、オール1500発の台が多くなったんじゃないですか、最近は。ごめん、滑舌悪いな。で、結構社交性の高いもの、そういうピーキとか、かなりね、社交性の高いパチンコ台がね、増えてきてます。もう時速6万発、7万発、8万発とか、そういう台がね、結構出てるんですよ。ただね、一番懸念されてる点としてはですね、そういう脳汁の快感のハードルがどんどん高くなってね、のめり込みやすいというね、傾向があるんですよ。まあ、ガンダムユニコーンみたいなね、ああいう覚醒ハイパー入るとね、かなり脳汁が出てね、疾走感とかあるからね、うん、大当たりとか連チャンするとかなり優越感とかあるので、なかなか中毒性ありますよね。はい。ただね、1日でね、10万、15万負けたって言ったらね、本当に衝撃的だと思いますよ。はい。三重県のオールナイトで、だいたい釘調整、マイナス調整のやつが多かったらしいんですよ。まあ、とあるパチプロの動画とか見たんですけど、1K13 回転とか、そういう極悪釘調整されてるなんかホールが多かったらしいですね。はい。で、そのオールナイトだけでも20万、30万負けの方がいます。はい。これを見ると本当に驚愕してしまうなと思いました。もう本当になんかサラリーマンの月収ぐらい一日で負けてるという。いやー、さすが。さすがだなと思います。はい。そういう方もね、ある意味尊敬してるんですけど、まあ、あまりね、長期間ね、のめり込みすぎるとね、借金生活。だいたい借金200万とか300万ぐらいまでいっちゃうと、致命的なんですけど、まあ、まだね、30万、40万、50万ぐらいだったら、取り戻しは、取り返せることはできるんです。返済はまだできるんですけど、さすがにね、借金するまでパチンコはね、行きません。はい。今負けてるんですけど、借金生活はね、送りたくないんでね、借金時刻とか味わいたくないんでね、
のめり込みすぎず、まあ、少しでも投資金額がね上回ったらね、まあ、連チャンして上回ったらそこで切り上げる、そこがベストなんですけど、僕ねそれ失敗してます。投資金額はるかに上回って、まあ、1万発出しました。でもうちょっとねなんかアマデチとかに遊戯しようと思ったら全部飲み込まれたっていうことがあって、その時2万7500円負けました。その次の日も4万負けみたいな、そういうパターンが多いです。負の連鎖が続くとね本当に沼にはまっていくんでね、右肩下がりの状態になります。はい。なのでねそういう時はね精神的に崩壊しがちで、うつ病になりやすい傾向があります。はい。なのでね、まあ、個人的な意見と申しましては、まあ、パチンコはすごい、パチンコ愛はちょっと結構強くなってきてる。もう本当にギャンブル依存症になってます、自分。なんですけど、あまりね、のめり込みすぎないように、まあ、自分の感情というか欲望をコントロールしてね、謙虚にね、行きたいと思います。ビッグニュースです。銀行強盗だ、どこでも銀行強盗だ。で今現在どうやって立ち回ってるかと申しますと、まあ、自分ただの養分です。パチポロでは全然ありません。はい。特定日のホールを立ち回って、あとはまあ釘調整とか、まあ、台のスペックとか見てね打ったりしてます。はい。ただね釘読み自分できないんで実際打ってみないと分かんないんですよ。まあ、この台へそが空いてますよとか寄りの部分がいいなっていうところもあるんですけど、基本的になんか自分が思うように回らない時があるんですよね。そういう時はまあ切り上げたりとかしたりね、まあ、大体5000円であんまり回んなかったらそこで切り上げたりとか。はい。まあ、理想だとね1000円ベース20回転以上回ればね平打ちできるんですけど、はい、なかなかそれができなくてね、ほとんどのパチンコのホールはね、マイナス調整されてます。はい。それか良くてもボーダー、ちょっとボーダーぐらいの調整になってる。うん。いいホールがあればいいんだけどな。うん。そういう風に立ち回ってます。はい。で僕がね今ね打ってるパチンコ台をねちょっと少しだけね紹介したいと思います。そうですね、ミドルから紹介しますと、天才バカボン、ゴッドイーター、大工の源さん、エヴァンゲリオン、今のところはそれぐらい4機種打ってます。はい。その他にもね、まあ過去にガロとか打ったんですけど、あれね右打ちするときラッシュ突入率 50% なんで、そういう 50% の台が本当に自分苦手なんですよ。引き弱なんで。はい。なんでね、バコボンとか、ゴッドイーターみたいな、各辺突入率 75% のやつがいいですね。はい。しかもかつ継続率 80% で1500発。なんですけど、バコボンの場合は違います。バコボンはラッシュ入れたら、次は継続率、64% でね、まあ、突破しないといけないんですよ。で、64% 突破したら、大当たりの 33% の振り分けをね、引ければね、3000発もらえて、それ以降は継続率、80% になります。はい。まあ、台の紹介しなくていいか、わざわざ。はい。次はですね、まあ、ライトミドル。すっごい打ってたのが、やっぱり大工の源さん、ライトですね。まあ、ライトミドルって言えのか、アマデジっていうのか、まあ、アマデジとライトミドルの中間地点のものなんですけど、一時期すっげえ打ってました。はい。それとあとライトミドルは主にね後継続系のね台をよく打ってます。例えばなんですけど、世界で一番強くなりたい、ゴルゴ13とかその辺打ったりとか、あとはそうですね、アマデジライトミドル両方ともそうなんですけど、織田信長の野望、織田信長の野望全国版、あれが各辺突入率ね 100% で U タイムの天井が結構低いんですよ。なんでねボーダー以上回ればね
あれを平打ちしたい。だけどね、最近行ってるホールは全部ね、マイナス調整されてます。なのでね、ちょっとうかつには打てないです。はい。そんな感じですね。で、アマデジの場合だと、ワンワンパラダイスと、ガンツ。まあ、海物語とか、その他もろもろ。うん。そんな感じですね。はい。結論からね、申しますとね、パチンコ始めてからね、かなり依存症になってね、金銭感覚が狂ってね、まあ、性格はね、なんかそういう短期になりやすいとか、例えばなんですけど、なんか、感情のコントロールがうまくできないとか、まあ、そこまでひどくはなってないんですけど、そうですね、パチンコは忍耐力がね、必要なんで、はい。精神力と忍耐力。これさえあればね、パチンコ打てます。はい。うん。そんな感じです。あと言うべきこと。そうですね。最近軍資金がね、まあ、軍資金っていうか投資金額がね、増えていって、かなりね、のめり込む時もあります。はい。皆さんもね、借金生活を起こらないように、気をつけてください。はい、以上です。